他にも有名なものがいくつかありますね。さっき紹介したこの筋筋模様ベルト、それからぐるっと回ってくると大きな赤い丸が映ってくるかと思います。そこにもお名前がついていて、大きい赤い斑点と書いて大赤斑という名前がついています。台風の目のようなもので、あ、見えてきました。こうよく見ると雲がこうここで渦を巻いて流れ出している様子も見れるかと思います。ちょうど今真ん中あたりに来た、真ん中下ぐらいかなに来た目のようなオレンジ色の大きな丸、あそこが大赤斑です。さて、2つ続けて太陽系の惑星を見ていきました。次はどんな星を映すでしょうか。これなんだろう。はい、最後に見えてきたのはこれは何でしょうか。はい、みんな大きな声で言ってくれてありがとうございます。最後に見えてきたのは地球ですね。申し遅れました。私、天文明星大学天文愛好会スバルの山田沙耶と申します。そうだね、聞いていっちゃいましたが、また出てくる。はい、出てきました。さあ、今このバルーン、見ていただいているバルーンの大きさは4メートルです。じゃあ実際の地球の大きさってどれくらいなんでしょうか。どれくらいだと思う。難しい。4万7000。おー、いいですね。100キロ。100キロ。あ、いいですね。さあ、地球の大きさ、地球の大きさは12756キロメートル。12756キロメートル。100キロマラソンを128回すれば地球一周できちゃうんですね。さあ、ちょっと大変ですが、これまで見ていただいた、月、太陽、火星、木星、地球、さあその中で一番大きいのってどれでしょう。木星。もう一回言いますよ。月、太陽、木星、火星、地球、さあどれでしょう。土星。お、太陽と土星という声が聞こえました。はい、皆さん大きな声で答えてくれてありがとうございます。みんなの言う通り、一番大きいのは太陽です。太陽は地球の109倍もあるんですね。とっても大きいです。じゃあ太陽以外、火星、木星、月、地球で一番大きいのどれでしょう。詳しいですね。とってもいい反応をいただきました。皆さんが言う通り、次に大きいのは木星です。さあ、木星は地球の11倍、11個並べると木星の大きさになります。さあ、あと3つ、月、火星、地球、次に大きいのはどれだ。火星。火星。地球。あ、月。月。はい、3つ出てしまいました。さあ、答えはここでやっと地球が出てくるんです。さあ、最後、火星と月、どっちの方が大きいでしょう。火星。月。月。はい、両方聞こえてきました。次に大きいのは火星です。
火星はちょうど地球を半分こにしたくらいの大きさなんです。そして最後の月はその火星を半分にしたくらいの大きさ。さあ順番に太陽、木星、地球、火星、月でした。さあじゃあ少しだけ地球のお話をしましょう。地球は46億年前に誕生したと言われています。できたばかりの頃は実はこんな風に地面とかなくてマグマの海、ドロドロのマグマの海だったんです。でもそれがやがて固まって今みんながいるこの地球になりました。さあさっきまで話していた地球、木星とか火星とか月と違って地球には私たち生命が存在します。なんで地球には生命が存在するんでしょうか。大人の事情。大人の事情という声が聞こえましたが、大人の事情、まあそうなのかもしれませんが、そう、水があるからすごいいい言葉が聞こえてきました。水、じゃあどうして水があるのかというと、地球がたまたまちょうどいい距離にあったからなんです。太陽から地球までの距離はちょうど水が存在するためにちょうどいい距離だったんです。さあ他にも磁場とか大気があるおかげで生命が存在することができます。自然がもたらしてくれるこうした条件がたまたま揃ったから私たちはこうして生きていられるんです。まあそう考えると地球や生命の神秘さ、素晴らしさを感じることができますね。さあまた地球が見えてきました。さあなんだか違う映像が見えてきました。何が見えますか。はい、そうですね、日本が見えています。これは、そう、夜景、宇宙から見た地球の夜の姿。もしかしたら、違うんですが、今もこうして宇宙から宇宙飛行士さんが見ているかもしれません。さあ、見ていただくと分かるように日本はとっても明るいですね。インドのあたりとか中国の海沿いの方も明るくなってます。ただ、内陸のところとかアフリカの方とても暗くなってますね。なんで？こうして地域によって明るさ全然違います。さあ日本もう一回帰ってくるかな。まだですね。さあアメリカ大陸が見えてきて、さあアメリカとかの明るさよく覚えていてください。また日本が見えてきますよ。さあ日本が見えてくるかな、来るかな。ハワイは、ハワイどこ。さあ見えてくるかな。見えてますね。あれハワイ島。あれハワイ島。お、詳しいですね。お、日本が来た。さあ、はい、来ましたね。日本とっても明るいですよね。夜でもこうやって日本はとっても明るいんです。ただたくさん電気使っちゃうといろいろ地球に環境に良くなかったり、電力最近自然災害などもありますから良くないのでちゃんと消すようにしてください。さあこうやって電気を使うのも生命が存在するから。なのでこうして夜になって景色が変わるのも地球独特の姿なのかもしれません。さあもう少しごゆっくりこの姿をお楽しみください。
さて、先ほど解説の中で地球の距離がちょうど良かったから生命がいるんだなんてお話がありましたね。太陽を中心としてそこから考える距離の中で生命が存在できる距離、ハビタブルゾーンなんていう名前が確かついてたかと思います。気になる方はハビタブルゾーンでぜひ調べてみてくださいね。例えば駅からの距離縮尺を変えてみて自分家ハビタブルゾーンかなとか、そういう楽しみ方があったり、